こんにちは、速稼塾の久保です。前回の動画にね、コメントをたくさんありがとうございます。私ね、生活保護費についてはずいぶん前から思うところがありまして、これね、調べたら36年前の物価とか社会造成に合わせた金額だそうですよね。今は30年数年前と違って、皆さんね、一人一台スマホの時代です。スマホの料金っていうのは、総務省の結果によるとですね、調査によると一人毎月1万3000円ぐらい使ってるそうなんですよ。ということは、健康で文化的な生活を送るためには1万3000円をプラスするべきだと思うんですよ。あとは今ね、マイカーっていうのもレジャーとかね、趣味っていう部分もありますけども、どちらかというとこのエコカーブームで移動のための手段です。これはだから健康で文化的な生活を送るための必需品と思っていいんじゃないかなと思います。贅沢品という時代は終わりました。もちろんベンツやフェラーリを買えるように生活保護費を上げろっていうわけじゃないです。ただですね、中古の軽自動車ですか、これがまあいろんなね、中から選べて、そうですね、中古価格で50万とかそのあたりは、なんか3、4年に一度ぐらい買い替えるぐらいのランニングコストはあってしかるべきなんじゃないかなと思うんですよ。で、他にももろもろと30年前とは違って、私たちの暮らしにはお金がかかるものが増えました、増えてきたんですよ。ですので生活保護費もですね、ちょっともうちょっと値上げしてもいいんじゃないかなと。私ね、30万前後でどうかなと思うんですよ。都市部とか地方によって価格の差あるにしても、簡単にね、軽くね、今の倍ぐらいはどこの土地でも出していかないと健康で文化的な暮らしを送れないでしょ。なんか切り詰めてスーパーの弁当が半額になったら買う、そういうのを繰り返して、健康で文化的ですかね。やっぱたまにはスポーツジム行ったりとかね、映画を見る余裕があったりとか、美術館で、ゴッホの絵を見たりとかね、そういう風なのが健康で文化的な暮らしじゃないですかね。今生活保護で暮らしていらっしゃる方、とてもじゃないけどもそこまでできないと。で、あとは後ろめたさもあるでしょ。後ろめたいことはないですから、権利ですからね、堂々と受けてください、生活保護。はい、生活保護ってのは納税者の税金で賄われている部分もあるかもしれませんけども、大部分は国債の発行ですから、こっちでちょろちょろっと数字を変えたら、ここでダーンとね、お金が生まれるわけですから、財政出動ですから。生活保護ね、私は個人的に値段を上げるべきだと思いますし、生活保護もね、堂々と受け取ってしっかりと投票する、もう社会的文化的な暮らし送っていいと思うんですよ。そんな下向いて暮らすことはないです。生活保護を受けていらっしゃる方がね、生活保護を受けていることを知られるのが恥ずかしいみたいな文化はもう早くやめていかないといけないですし、生活保護を受けていらっしゃる方はね、パチンコしようがね、ギャンブルしようがね、お酒を飲む方がいいじゃないですかね。それは一つの趣味であり、生きる糧ですからね。人によっては車いじりとか、ロードバイクとかやってるでしょ。あれもお金がかかる意味では一緒ですよ。だからね、そんなに分け隔てするべきではないです。生活保護費でパチンコや競馬競輪をやる人でも、お金がなくなったらできないんですから、ちゃんと計算してやりますから。毎日はやってないですからね、たまにね、週に1回とかやるぐらいいいじゃないですか、そんなの。これからカジノも始まりますよ。カジノが始まったら生活保護の方はカジノに行くなってことなんですかね。やっぱり消費活動してるって意味では、それで事業者さん助かるわけですから、従業員さんも助かるし、私はね、生活保護だからって言って切り分けるべきだとは思わないんですよね。そして生活保護を受けてる方でも、いろんな趣味とか能力を発揮していただいて、生活保護を受けながらね、なんかすごくいい作品作ったりとか、クリエイターになったりとか、道が開けてていいと思うんですよ。ものすごく大変人物になる方もいると思うんですよ。なんか生活保護費がものすごく切り詰められていくと、その中から可能性のある人が出てきにくくなっちゃいますんで、ぜひね、チャレンジを促進する意味でも、生活保護世代の中からものすごく私たちのね、見本となるような人がたくさん出ることを信じていきませんかと思いながらの放送でございました。コメントありがとうございます。批判も当然あると思いますけどもね、私が生活保護を受けてるわけではないですからね。でもだからこそ余計思うんですよ。堂々と生活保護を受けていっていただきたいと思いますし、それに躊躇したりとかね、ましてやね、生活保護を受けれなかったから、受けるのが恥ずかしいからっていうので、生きるのがやっととかね、あと自ら命を絶ってしまうってことがないように、そんなお金のことでね、かけがえのない命を落とさなくてもいいと思うんですよ。私はなんとかなりませんかね。以上です。